どうする。そうするしかなさそうだ。銃あるか。うん。腕はいいんだ。ついてくれ。みんなに知らせて、後で掃除しに来ればいいだろう。まずは生き残らなきゃ。窓に注意だ。ボルドウィンの屋敷か。あそこだ。それじゃあドアを開けるぞ。よし、俺と一緒に乗れ。行くぞ。じゃあこの傷は？12歳の時スケボーを拾ったんだ。もしかして？それでね、乗ったはいいんだけどビューンってボードが飛んでっちゃってそれでこんな傷できる？ナイフの上に転んだの私は
薬品のやけど。うん、自分でやった。なんで？傷を隠すため。ここ14歳の頃、感染者に噛まれてさ、その時分かったんだ、免疫があるってこと。それで歯型とかそのまま残っちゃったからさ。言った。嘘つき。ちょっとね、何？私は正直に話したのに。私だって正直に話したよ。噛んでほしいの？ちょっと聞こえた？誰かいるのか？ジェシー？ねえ、そこで待ってて。いいからそこで待ってて。ってば。ちょっとこっち見ないでよ。何してんの？ふざけんなよ。パトロール中だろ。だって外吹雪いてるから。葉っぱか？何しに来たの？任務には責任を持てよ。これは遊びじゃないんだぞ。あんたこそここで何してんの？ジョエルたちが来なかったからだよ。何それ？1時間待って。馬を探してたら明かりが見えた。町に戻ったんじゃない？交代もなしに。まさかここ以外もちゃんと探したの？いや、まだ。手分けしよう。3方面から進めば数時間でカバーできるでしょう。単独行動はまずい、危険すぎる。だから探しに行かなきゃ。分かった。俺は西、ディーナは南、ヘイリーは東。身長第一だぞ。うビロイしたな。それだけじゃない。どうやって電気引いたんだ？お前どこにいたんだよ。誰のソーラーパネルだよ。あいつら誰だ？いつからここに？昨日から。昨日？ああ、ここで何してる？通りかかっただけ。この辺りに住んだの？こっから数時間のとこだ。出発する前に街で補給していくといい。ありがとう。私はメル。トミーだ。それと兄貴。ジョエルだ。なんだ、俺たちを知ってるのか？ああ、知ってるね。やめろ！ほら、こいつは気絶した。窓際に運びな。トミー、離せ。やめろ。ポタマ。
ジョエル、ミラ。お前は誰だ。誰でしょう。言いたいことがあるならさっさと言って終わらせたらどうだ。止血して早く。あんたは私がゆっくり苦しめてやるよ。無事のはず。着いた。なんだよこれ。やめろ。その子は忍び込まれた。外見張ってなかったのか。人が来るなんて思わなかったし。少しは頭使えよ。町の連中が来る前にさっさと引き上げるぞ。もうやめろ。あんたも望んでたでしょ。終わらせろ。いいな。ジョエル、だって立ってよ。何やってんの。もうやめて。殺さないで。ジョエルね、立ってってば。やめろ。地獄に落ち。
座ってもいいか。マリアがこれ食べろって。絶対に諦めないよ。俺たちの計画のためにみんなを借り出したらジャクソンが無防備になるだろう。だからってあいつらは野放し。それはありえない。でも実際そうなってる。また襲われたらどうする。マリアに説得しろって言われたの。一理あるだろう。立場が逆ならジョエルはとっくにシアトルに向かってるね。それはない。ジョエルなら絶対にそうしてる。シアトルの奴らがどうかも分かっちゃいないんだ。ワシントン解放戦線、気象にそう書いてあったんでしょ。盗んだジャケットだったら。そんなの。拠点を移動してたら。何言ってんの。もういい。明日出発する。一緒に来たいなら来れば。自分が何言ってるか分かってんのか。向こうの人数だってどれだけ武器を。そんなの関係ない。説得しても無駄。一日くれマリアと話す。いいな。何人か借りられるはずだ。反対されたら。そしたらまた考えよう。一日だ。頼む。わかった。いい子だ。
行く前にジョエルの家に寄っていい？持ってきたいものがあるんだ。分かった。馬は使えないかも。トミーが乗ってったからマリアが厩舎に鍵かけちゃったの。トミーのバカ。他の方法を考えよう。車か馬か何か。オッケー。シアトルまで結構大変かも。そうなるかもね。考え直したっていいんだよ。うん。無理して欲しくないだけ。エリー、一人では行かせない。分かった。バックパック取りに行く。東門に隠しておいた。そこから抜け出すんでしょ。何がいるの？取ってくるよ。自分で行く。そう。平気だよ。行こう。ここで待ってるね。ありがとう。どうかした？マリア、俺はシアトルに行く。割り切ることなんてできない。俺が奴らに裁きを下す。エリーが俺を追おうとするだろうが止めてくれ。銃と馬をあいつから取り上げて部屋に閉じ込めろ。肩がつくまで時間を稼いでくれ。愛しているよ、トミー。こんなことして死ぬだけよ。私を置いてったせいでね。最初から何人かで追いかけてりゃいいの。無理なものは無理なの。私を閉じ込める気？行かないでほしいけど。無理な相談だね。行かないでほしいけれど。どうせ行くんでしょ。あなたもなの？ええ。こっそり抜け出すつもりだった？ん？そう。
歩いて。そう。あなたの馬を出しておくように言っておいたわ。武器も持って行って。ありがとう、マリア。お願い、頼むから、バカな夫を無事に連れ帰ってちょうだい。わかった。さあほら、行きなさい、暗くなる前に。